オラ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 、はい、ということでですね、今回はサンプーちゃんというものをですね作ってみました。まあ、ご存知の方もしかしたらいるかもしれないんですが、箸につかない、鍋につかない、皿につかないというふうなものになっております。まあね、これ見た目すごいですよね。まあ、中国の間でもですね、あの幻のデザートスイーツっていう風に呼ばれているようです。まあ、作るね材料の方は簡単なんですけれども、工程がなかなか複雑で、あの大変になっているようです。まあ、今ね YouTube とかネットの普及で比較的簡単に作ることができるんですが、ちょっとしたコツが必要になってくるかなと思いますので、今回それをシェアさせていただきたいと思います。で、あの勘違いしないようになんですけども、通常はこういう色になっております。はい、それでは作っていきましょう。まず最初にですね、まあ、砂糖、卵黄、水、片栗粉で、しらしめ油ですね、これが今回使っていく材料になります。で、作り方はですね、弱火でこちら全部を乳化させながら、あの作っていくようなものになっておりました。で、僕何度も作ったんですけども、バターやラード、こちらを使うとですね、どうも分離しやすく難しくなります。で、理由はですね、おそらく飽和脂肪酸、まあ、常温で固まる油のことなんですけれども、こちらを使うとですね、温度管理がちょっと難しくですね、難易度が高く作りにくいようなイメージでした。で、バターと卵の適正乳化温度っていうのは、まあ大体25度ぐらいとか言われてますので、まあね、長く弱火でかなり長い時間叩かないといけないので、ちょっと難しいかなと思います。一方ですね、こちら不飽和脂肪酸、まあ、常温でも固まらない油、大豆油とか菜種油、まあ、そこからねさらに細かい要素化とかあるんですけれども、まあ、これを使うとですね、比較的簡単に作ることができるんじゃないかなというふうに思いました。まあ、卵黄もね、あの乳化剤である卵黄もすでに入ってますので、まあ、こちらであれば比較的失敗することなく作り上げることができました。はい、で一応ね、あの材料の方は概要欄の方に載せておきます。はい、で一番最初にですね、卵黄をザルでこしてあげてください。やっぱりね、あの辛さとかを取ってあげることによって、さらに滑らかな食感を作ることができますので、これちょっと面倒なんですけどやってあげてください。はい、こんな感じで大丈夫です。で、続いてですね、片栗粉、これをしっかりと水に溶かしておきましょう。まあ、そもそも溶けやすいものにはなってるんですが、ダマになっているとですね、あの焼いた時にですね、もう本当にあの焦げたり、ここはちゃんと溶かすようにしておいてください。全体ダマなく混ざり合わせれば OK でございます。そしたらですね、こちらの材料をすべて混ぜ合わせていきましょう。こちら砂糖と先ほどのこした卵黄ですね、こちらの方を入れていきます。でね、砂糖をしっかりとこのシャリシャリの音がなくなるまでね、あの混ぜてください。これね、混ざってないと焦げたりしますのでお気をつけください。まあ、僕もねこの動画撮るにあたってこれ何度も練習したんですけれども、ふとなんでスライム状になるんだろうなって考えたんですよ。まあ皆さんも知っての通り、水分と片栗粉のバランスでこういったドロドロになる状態になるんですけれども、このまま火を通してもただ固まるだけなんですよ。なんですけども、この水分とね卵のバランスでね、火をかけながら水分を飛ばして、さらにそこに乳化させるということで、液体でも固体でもない油をまとったベタつかないスライムのようなものが出来上がるっていう風なものなんじゃないかなっていう風に思いました。僕もですね、検索してもやっぱこれなかなか専門的な料理なので出てこなかったんですけれども、やっぱりね、まあ、何が言いたいかっていうと、自分でイメージを持って取り組むことで、まあ、どこが悪かったのか、どこが良かったのかっていうことを知ることができるので、まあそれが大切だよねっていう話をしたいわけです。でね、まあ、本来はこのまま作っていくんですけども、もういかんせん僕は YouTuber でございますのでね、あのスライムならスライムの色にしてしまおうということでですね、あの緑にしていきたいと思います。黄色に青を足すとですね、あのどうやらメロディーになるそうなので、まあ、ちょっと入れる配分よく分かんなかったんですけれども、まあ、いい感じの色に仕上がったかなというふうに思います。もう本当にここをイメージしました。もうスライムでございます。これスライム知らない子とかも今かいるみたいですね。僕びっくりしましたね。もうほんとこれが親友でしたから、僕は。はい、さあそれではいきましょう。調理です。でかなりくっつきやすいのでね、しっかり油で鍋を慣らしていきましょう。で、油慣らしの仕方の動画ですね、あの概要欄の方にも載せておきます。で、温度を下げてからスタートです。で、火力はですね、常時弱火になります。で、強くしてしまうと焦げますので気をつけてください。そしたらですね、材料を一気に流し込んでってください。はい、でね、ここから少し時間がかかりますので、3倍速にしながら説明していきたいと思います。はい、最初にですね、やんわり固まるまでゴムベラでですね、周りをそげ落としながら火を入れていきましょう。
はい、これ見た感じはですね、かき混ぜるスピードかなり速いように見えるんですが、かなりゆっくりかき混ぜております。早くしてしまうと分離してしまう時がありますので、お気をつけください。ゆっくりトロトロになるまで火を入れていきましょう。これくらいトロトロになれば大丈夫です。もう僕見慣れちゃったんですけど、これ相当気持ち悪いですよね。はい。そしたらですね、油を少し入れて、今度はお玉に切り替えてですね、しっかりこそげ落としながら全体をなじませていきましょう。最初に叩く強さは本当に優しくペンペンくらいで大丈夫です。これくらいですね。全体しっかりまとまるまでこの作業を繰り返していきましょう。で、鍋をねしっかり返しながら行わないと焦げてしまう可能性がありますので、しっかりと鍋を返しながら裏表しっかりとペンペンと叩いていきましょう。はい、こんな感じです。で、用意した油をですね少量ずつ加えてってください。ちなみに用意した油は全て使い切るようにしてください。こうですね、ペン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 。で、そこからさらに叩き続けるとですね、艶と弾力が出てきます。そこまで根気強く叩いていきましょう。ちょっとここからですね、6倍速にしていきたいと思います。もう結構ね、前腕とかゴリゴリに筋肉痛なるレベルまで叩き続けないといけないですから、皆さんね覚悟してこちらを作ってください。見たらわかりますかね、まあ、表面がねかなり滑らかになって弾力がこのように出てきます。もちもちと。で、ここまで来たらね、ちょっと叩く力を強めていきましょう。で、先ほどとですね油をちょっとずつ加えて、さらにとろみが出るまで乳化させていきましょう。はい、さらに6倍速で続けて叩いていきます。もうこれぐらいになれば OK です。ここまで来るのにですね、おおよそ8分ぐらいかかります。はい、もう完全にスライムですね。もうここまで来たら盛り付けるだけです。はい、ツヤも色もいいですね。完成でございます。はい、チャンネル登録もお願いしますね。こんな感じでですね、もう本当にスプーンにもつかないようなものになっております。まあ、気になるのは味ですよね。これどんな味するんだって。さあ食べていきましょう。完成しました。緑のサンプーチェンと、これさっき黄色のやつ作ったやつですね。めっちゃねいいですよね、この色違いな感じ。うん、ちょっとねバブルスライムみたいにしたかったんですけど、ちょっと色が濃すぎた感じがしますね。はい、ちょっと食べてみたいと思います。結構味はまあその美味しくはないとされてはいるんですよ。まあ、正直ね、まあ、人によるんじゃないかなというふうにも思います。食べてみます。いただきます。まあ、まずいっすよね。はい、まあ、まずいっすね。こっちもこっちもまあ容量は一緒なんですけど、まずいっすね。僕は好きじゃないです。まあ、なんていうんですかね、ホットケーキの焼く前の粉の味がしますね。はい、ちょっとね、まず食感もキモいし、まあちょっと生温かいので、やっぱりその美味しくはないです。僕はそう思います。うん、ちなみにこのサンプーチェン、さっき一番最初に作った方なんですけど、固まるとですね油と片栗粉なので、まあこういう風にやっぱり冷えるとどうしてもうこうなります。伸びもしません。ただ油っこい何かですこれは。はい、まあでも作る過程がねかなり楽しいんですけどね。この片栗粉と水と卵を乳化させて、こういった弾力、片栗の弾力をですね生かしたままこのデザートとして食べるっていうスタイルはかなり興味深くて面白いんですけれども、美味しくはないですね。はい、まあでも好きな人はまあ好きだと思います。でもこれ結構ね作るのも楽しいですから、もし食べてみたいなっていう人がいれば、ぜひね概要欄の方にレシピも載せておきますので、動画の通りですね、最初は優しくで、弾力が出てきたら強く叩いて油をなじませて乳化させてあげるとしっかりとしたサンプルができます。ただ美味しくはないです。はい、これですね、僕の父と母に食べさせたいと思います。はい、今回はですねこういう結構実験的な、ことをしてみました。まあね、料理のレシピだけじゃなくてこういったことも結構楽しく、うん、料理としてね、料理の一環としてできるので、まあこういったこともやっていきたいなというふうには思っております。はい、この動画がですねいいなとか楽しいなとか思いましたらですね、ぜひチャンネル登録の方お願いします。いいねとコメントの方もお待ちしております。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。よし。